こんにちは、月島です。私が所有するフェンダーストラトキャスターのリペアをいつもお世話になっているギター工房さんに依頼することにしました。主な変更点はニッケルからステンレスへのフレット交換です。そしてリペアを施工する前後のギターの状態を比較するために音も録音してみました。その結果を今回の動画で検証したいと思います。目次です。リペアを行う目的とギターの確認、リペア完了後のギターの状態、リペア前後の音比較、最後にまとめです。私のストラトキャスターはフェンダー USA のアメリカンヴィンテージシリーズです。1956年のストラトキャスターを再現したギターで2012年製です。ネックはメイプルでボディがアッシュです。購入してから10年以上が経過しました。数年前に一度ギター工房に持ち込んで基本的なセッティングをお願いしましたが、その時はパーツ交換などは行っていません。現状で大きな問題点が2つあります。ナット溝の低さ。以前工房に預けた時に指摘されていたのですが、ナットの溝が低いようです。3、4、5弦の溝が低い状態で、その中でも特に4弦が低いです。そのために開放弦で弦を弾いてみると、振動した弦がフレットに触れてしまい、ビビりが発生します。実際に音を確認してみます。このように開放弦でビビりが発生します。音詰まり、1弦の12フレット周辺でチョーキングをすると音が詰まります。そのために1弦の弦高を2ミリ以下に下げることができません。ちなみに2ミリにセッティングするとかろうじて音詰まりしないのですが、弦を上げ切った時に音が変になります。私は1弦を 1.8 ミリに設定したいのですが、現在は難しいです。実際に音を確認してみます。このような感じになります。2弦と3弦の音が詰まることはないです。以上の2点が主な問題となっています。工房さんとも相談した中で、ナットを交換して様子を見るという案もありましたが、音詰まりに関してはどうなるかわからなく、この2点を完全に解消するには、ナット交換と指板修正、リフレットが間違いないという結論でした。このストラトはサウンドがとても気に入っていて、私にとっては普段の練習やレコーディングに欠かせない大切なギターです。すべての作業を行うと結構な費用がかかるという面もありますので悩みましたが、中途半端な依頼で何回もギターを預けることになるのであれば、一気に作業を依頼してしまった方が今後気持ちよくギターを弾くことができると考えて、フルメニューでリペアを依頼することにしました。無事にギターのリペアが完了して私の手元に帰ってきました。ここに写っているのはリペア完了後のストラトです。預けていた期間は約3ヶ月でした。ただこれは作業に3ヶ月かかったというわけではなく、工房さんが人気で作業待ちという時間も含まれています。今回のリペア施工内容は、ナット交換、リフレット、ニッケルからステンレスフレット、指板修正、指板塗装、ロッド調整です。また、メイプル指板のギターはものにもよりますが、指板の塗装がありますので、塗装のないローズウッド指板より費用が多くかかってしまうのが辛いところです。ただ、指板を塗装なしで剥き出しというわけにはいきませんので、塗装してもらいました。
3、4、5弦の溝が低く、あまり状態の良くなかったナットは、指板の R に沿った綺麗なものに作り変えられて装着されています。交換したのは無漂白牛骨ナットです。取り外されたナットを見てみると、やはり4弦の溝が深くなっています。実際に音を確認してみます。新しいものに交換された結果、開放弦で鳴っていたビビリ音は完全に解消されました。フレットはニッケルからステンレスのものへ交換してもらいました。とても輝いています。フレットのサイズはもともとついていたのが 2.2 ミリくらいの幅で、高さも低いものでした。弾きづらい印象がありましたので、新しいフレットは幅が 2.6 ミリくらいある太くて背の高いものを選びました。指板は8フレット前後に盛り上がりがあったようで、修正が入りました。言われてみれば8フレット付近もチョーキングすると音が詰まる現象が起きていたと思います。またメイプル指板もフレット交換と修正後に新しく塗装されていますので綺麗です。ヘッドの部分と比べてみると違いがわかります。ナットとフレットの交換、さらに指板を修正したことで1弦の弦高も私の希望である 1.8 ミリにすることができるようになりました。もっと低くすることも可能なようです。また12フレット付近をチョーキングした時の音詰まりも全くなくなりました。実際に音を確認してみたいと思います。以上のような感じになります。特にチョーキングした時の滑らかさがニッケルのフレットとは違う感じがしています。ただこれは作業の担当をしていただいた職人さんの腕が良いということもあると思います。
私が所有するギターをステンレスフレットに交換するのはこれで2本目になります。以前交換してもらったギターは施工前よりもサスティーンが伸びるようになり大満足でした。今回もナット溝の低さによる音のビビりと12フレット付近の音詰まりが解消されてとても弾きやすくなりました。またチョーキングした時の感覚がとても滑らかになりました。もちろん音詰まりは一切ありませんので気持ちよく演奏できます。費用はとてもかかりましたが一番よく使うギターですのでリペアに出してとても良かったと思います。またフレットに関してはメンテナンス性や耐久性が良くなりますので私はニッケルよりステンレスフレットの方が好みです。それでは最後までご視聴ありがとうございました。